あ、今、あ、そうか、夏休みやからか、子供っていうか、君いくつなの？13です。いや、違うから、こっちはびっくり、いや、君は13か、すまんすまん、君でいいね、君でいいねんけど、知ってるの、筋なしって。まあ、はい。まあ、はい知ってるの、筋なし。聞いたことある。知らんやろ。聞いたことある8年やっとんねん隣は、たまに見る、たまに見る、たまに見る、聞いたことある、まあ知ってる。君は？知らないっす。知らないあなたは知ってんの？見たことあるの？見たことある。あ、そう。やっぱ若いですよ、今日スタッフが、あの、聞いたらね、若い人多いですよね。この辺はもう知ってるんでしょうね、もちろん。そして本日のゲストでございます、この方です。里井美穂。どうしてこういう衣装にされたんでしょうか？は、なんかパンチが欲しかったのと、あと、なんかみんな俳優さんとか女優さんばっか出てるので、はい、まあ、なんて言うんですかね、なんか私、本当に鶴瓶さんのこと大好きなんですよ。だから思いっきりこうぶつかったお芝居がしたいなと思って、はい、こういう、まあ、この衣装にも実はいろいろあるんです。それ見ていただいても。なるほど。あ、楽しみに。じゃあすいません、全然言えなくて。設定どうぞ。応接ルームです。わからないことに説明します。応接ルーム、こんなこんな応接ルームです。こんなんです。僕も初めて見ます。こういう応接室で、何かが行われるわけです。で、ゲストが来て、その人が喋り出して、一つドラマを展開するということですよね。筋なしをね、はい、毎回見てて、皆さん本当に即興すごいなって思うんですけど、はい、でも私はあの結構台本がないと喋れないので、はい、意外にだからあの自分ではいろいろ考えてきました。あ、そうですか、はい、差し支えのない範囲でどんな作戦か事前に聞いてもいいですか？言わない方がいいと思います。言わない、はい、なるほど、はい。衣装、ジャケットと、まあ、スラックスです。これネクタイ付きしてもいいわけ？なし。これはなしです。これは、普通のスーツです。はい。で、それもスーツやね。ダブルの方にします。ダブルのスーツ、はい、ダブル。それじゃあ家族 の、 あの、あなたはね、あなた選びなさい。じゃこの真ん中の茶色のスーツですね。はい、わ、はいはい、かりました。普段ドラマですとかアドリブを使われるということはありますか？うん、あの長く回ってる分にはっていうのあるんですけど、うん、自分も文章を書くので基本一字一句あまり間違えないようには心がけてはいますが、はい、なんかその監督とかその現場によってはなんか俳優さんでね、バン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 アドリブばっか言う人とかはすっごい冷たい顔して返したりしますよ。そうか、はい、笑わずに、はい。キーワード、キーワードというか何かやってくれとか、こんなんして、あ、なんですか？ 歩きながらどっかでターンしてください。わ、うん、かりました。歩きながらどっかでターンする。わかりました。わかりました。やりましょう。君はもちろん筋なしを知ってんやろね。知ってます。もう今積極的に言うてくれたからね。やっとあなたみたいな人を見つけた。それではいきます。里襟との筋なしでございます。
願いします。よろしくお願いします。なんでやねん、なんでやだお前、これものすごいお前、どういうことや。いや、ほんまに筋なしなんで、やっぱこれもう歴史も本当にすごい。そんなんないよ、それあのね、そういうあの、あなたね、はい、今これよう着るな。なあ、それ勇、はい、それの勇気がすごいわ。いや、でも8年ぐらい前までは着てたんで。8年、これは絶対着たあかんよ。これダメですか。ダメって、別に着てきたらええけど、はい、私がこれもし変な人やったらものすごいムラムラするよ。いや、わからない。それ全然もう全然わからないですけど。全然わかるやん、そんなもん。こんなおかしいやん、こんなセーラー服で着た時点で。俺もっとちゃんと歯磨いといたらよかった。やっぱセットご覧ください。やっぱりあのあれでしょ、映画そのして一回主役ダーンと張るとやっぱり気持ちが。キューティーハニーもやってますけど。キューティーハニーはちょっと漫画やんか。漫画ですけど、うん、いましたからあれですけど。でも今度はちょっとなんか文学作品みたいな感じやったやんか。そうですね、はい、せやろ。カンヌに行ったりとか。せやろ。いや、里襟がやな、筋なしに来るというのが、はい、ねえ、うん、なんですか。いや違うんです、あのこれ筋なしは本当にいつもこう歴史に残る名作が多いって、うん、あの私鈴木あんちゃんと友達なんですけど、あんちゃんにコンコンと言われたから。だからあんちゃんはね、んヘレンケラーやんか。ヘレンケラーね、すごい上手かったですけど、でそうコンコンと言われたから、私もなんかパンチがある方がいいなと。もうだからもう皆さんも本当に実力派の女優さんばっかり、実力派の俳優さん女優さんが多かったので、多いので、まあどうかな、個性派で。それはもう、それはいいですよ、全然個性派で。まだ十分似合いますからね。いえいえ、それはまあ全然違う人が来たら僕怒りますよ。こういうのを着たら、ピン子さんが着てきたらもう浮いてまいりますし、もう花から着てきたらもうそれ全然違うことになりますからね。まだギリギリ里襟で、それ大丈夫です、大丈夫ですけども。はいはい、わかりました。あの、はいはい、あのこういう新人の AD ですけど、あなたこれどうしますか、あなたが決めなさい。もうじゃあ佐藤さんが、最初にイカ付きで最初に座って、僕は鶴瓶さんが入って くる却下。じゃあ反対にしましょう。何ですか。反対にしましょうか。反対にしましょう。それじゃあ、うん、そんなエディの言うことなんか聞かれへん。反対にしましょう。反対です。あなたが入ってくる。はい。帰られへんかな。ほんまに仕事仕事ってお父ちゃん全然変わったもん。ああ最初全然ちゃうかったよ。見てんねんお前。え誰のために、誰のためにお前、前世から学校行けたり、俺からお前あんなお前、ちゃんと運転手もついてお前こうしてやれてんねん。なあ、そうなんや、もう
そんなほんまはいらんもん。お前よう言うな。はあ、分からんもんやな。おかんも何のために死んだんや。え、お母さん、なんで忘れたん？忘れたんか？高速道路でおかんが死んだ言うて、みんなで帰ったら顔ぐしゃぐしゃになって誰かわからんかったよ。でも3回行きぐらいはちゃんと行った方がええん違う？あのな、お前は子供やから分からへんけど、向こうの親がお前、俺行ったらお前、いや行きたいで、行きたいけども、せやけども俺が行ったらお前入られんような状況になっとんねん。そんなとこお前と入れてくれるかもが、しかしあかんやろな。こんなはあ、年泣いてくんな、泣いてくんな。ああ、うっとしな。なんで来なかったんやろな。おい、こんな大きな会社俺のもんになったんやな。おい、お前ちゃんと運転手もついてやな。何が夫婦やねん。え、そのおかんは死んだ、おかんは気に死んだけど何の夫婦あんねん。え、お前私立のお前からして高校にもちゃんと行けてやで。それでお前その上の大学にも行かしたのか言うてんねやから、それがお前、何の夫婦あんねん。私、お父ちゃん、阪神大震災の時覚えてる？阪神大震災の時、お家ぐちゃぐちゃになって、小学校行って、私まだ幼稚園やったけど、お父ちゃんとお母ちゃんと、みんなで体育館で寝てて、私そっちの方がまだ良かった。こんな家族バラバラやったり、誰もいてへんかったり、一人の時間が多かったり、こんなほんまは嫌いや、嫌や。なあお願い、お母ちゃんの再会劇かね、一緒に行こう。お父ちゃんお願い。お前、おかんの事故、あれどない思うねん。顔ぐちゃぐちゃやったな。もう思い出したくもないわ。人ってあんなにぐちゃぐちゃなんねんな。顔かなんかわからんかったもんな。怖かったけど、でもお母の事故があってから一生懸命生きよう思った。その時までは何やろ、なんか普通に日常が当たり前やったけど、なんかお母が死んでから死ぬ前にやらなあかんこといっぱいあるん違うかなとかいろいろ思って、だから一生懸命勉強もしたし、学校で一番も取ってやん。でも三回忌私だけやとなかなかな。もうお父ちゃん一緒に行こう、お願い。俺疑われとんねん。え、保険入ってお前金入って、それと全く関係ないのに商売うまいこと言って、お前知らんやろ、子供やから無理から事故起こしたと思われとんねん、向こうの親にも。え、あげくの果てにはあれ死んだんおかんちゃう言うて、おかんどっかに隠されてるやろと言われてんねん。あの顔おかんじゃない、そんなこと言われてちゃんと葬式も出して、え、骨だけ向こうへ取られて、お前知らんやろけど、お父ちゃんな、全部の親戚に疑われとんねん。
そんな仲よお前。俺おかんどんだけ好きやったか。お母さんのことものすごい愛してた。お前知ってるやろ。俺がそんなすえへんの知ってるやろ。しかしな、人ってな、違うことでお金入ったって疑われるや。でもいかんで。お願い、お母さん、お母さん若い気ぐらい行きたい。お母さん呼んでる。私おとんとおかんの子やろ。私の中にはおかんの血とおとんの血が入ってんで、おかんが呼んでんで、おかんが一緒に来てって呼んでんで、お願い一緒に行こう。お前向こうのおばあちゃんやお父ちゃんや、お父さんのこと拒絶してるのお前分からんのか。あまりに顔がぐしゃぐしゃやって、みんなショックやって、だから音のせいやとか。俺が無理から事故起こした言うんか。違うてば。だからそれは俺も2ヶ月入院しとったやないか。俺が殺したんか。違うて言うてるやん。お前わかるよな。ずっと聞けんけ、ずっと聞けへんかったけど、保険金っていくら入ったん？泣きかんで。そんな関係ない。だって。ああ！お前疑ってんのか。いや疑ってないよ。疑ってないけど。1億5000万や。ああ、そっから1億5000万が入ったから言うて、お父さんがこの会社大きいしたんと何の関係もない。1億5000万は入ったよ。俺の名義やった。しかし、そんなもんお前死んだことと何の関係もないやないか。え？ああ、俺に入ったよ。なんでそんなに入っとったん？それはお前、あの阪神淡路大震災の時に入ってなかったから、そっから入ろうかって言うて、それでお前お母ちゃんも納得して入って。お前は子供やな。その子供やな。そんないちいちお前に相談せなあかんのかよ。けどそんなお前関係ない。それとは関係ないけど、はあ、骨も持っていかれてやで。そんなとこお前行ったら拒絶されて、鼻からお前疑われとんねやないか。そんなもんお前分からんやろ。お父ちゃんの気持ち。おう、1億5000万みんな返したら、そんなもんこの気持ちが収まるか。いやお前言うたな、お父ちゃんそんな人間やなかったって。変わったか。変わったんか。涼子、お父さん変わったか。金入ったから変わったか。1億5000万、おかんの死んだ金入ったから変わったか。おい。だってお父ちゃん好きな人いてるやろ。付き合ってはる人いてるやろ。そら死んだと関係ないやないかい。そりゃお前、死んでからやないかよ。死んでからやないかよ。なんでねえ、そんなもん。ほんまかな。おかん、めっちゃ疑っとったで。おかん、何言うとったよ。そん、お前、何言うてんねえ。そんなもん、お前。アホか。それ、ああ、いてるよ。いてる。見てるよ。で
官が死ぬ前から付き合っとったやろ。死んだから死ぬちょっと、死んだからやな。死んだからちゃうわ。死んだからや。私覚えてる。お前まだ中学の1年生やったやないか。おかんがな、これ見て、おとんが口紅つけてきてん、おばあちゃんが神社でつけてきたとか、おばあちゃんがグーやったとか言うねんけど、真っ赤な口紅におばあちゃんつけるか言うとったもん。そんなおかんいつもそんなこと言うとってん。アホやな、そんなもん。おい、それとこれたちはもうちょっとその後からや。おかんの事故の後からやと思う。後からや。そんなもん、何を急にそんなこと言うてんねん。え、誰知ってんのか相手。付き合ってるよ、付き合ってるけど、お前誰知ってんのか。誰が言うてみ。知らんねやろ、その相手のことを。今、秘書やってる人やろ。そんなもん、お前、なんかしょうもない、お前、安物のビデオみたいな。秘書の人と、お前、なんでそれわかんねん。もう秘書の、あれやろ、人の、立川か。あれがちょっと綺麗からそう思うんだよね。お前、アホか。しょうもない、お前。安物のビデオみたいに言うな、アホ。秘書とは全く関係ない。じゃ、誰と付き合ってんの。え、じゃ誰と付き合ってんの。私ずっと達川さんや思っとった。達川、違う。え、じゃあ誰やの。いずれお前にまた紹介するけど、怒ったらあかんで。うん、絶対怒れへんか。いや、そんな別に、おかんとおかんの事故の後やったからな、あれやけど、お前が高校受験、私立のその高校受けるときにずっと教えてくれた木村先生。いや、木村先生は別に悪ないんで。木村先生、お前ずっと受験でずっと教えてくれたやろ、あの木村先生。信じられん。信じられんって。それは俺も信じられんかったけどな。木村先生がな、ものすごく僕のことを好いてくれたはったんや。お金があるとかないとか違うねん。木村先生は、向こうやったらぶっちゃけて言うけど、木村先生、子供生まれるから、お前ちょうど兄弟できるからな。あ、よかったよかった。ありえへん。ありえへんか。木村先生まだ若いしな。でも、木村先生三回忌ももう過ぎたことやし、まあちょうど三回忌やし。お父ちゃん。はい、お父ちゃん。はい。私、言わなあかんことがあって。実は。何すんだよ、お前。おい、何や。え、私、やめてくれ。ちょっとやめろ。何やお前。お父ちゃんのこと好きよ。でも私な。とおい、何してんねん。やめてくれ。見たらあかんやろ。見てよ。いや、子供やから見て、見て、え、見て見てって。おい、やめろ。何しとんねんお前。私、え、私実は今日死んでしもってん。天国行ってくるわ。びっくりした。オッケーです。びっくりした。残るわこんなもん。歴史に残るわお前。アホか。どんだけ俺びっくりした。ちょっと終わりたかったんですよ。何あいつ。びっくりしたよな。何をすんねん。子供多いしやな俺。子供また刺激あるし、この番組見たことないから、ちゃう番組は思って帰れないから。こんな番組ちゃうやんけ。あいつちゃう番組は思って帰るよんで、これの虜なるよんで、あれ。
もうぼーっとしとるやんけ、中学2年生刺激きつすぎるわ。それではご紹介いたします、佐藤恵理子さんでございます。こっちやこっち。ほんでちょっと佐藤恵理、はい、すいません、あんちゃん、あんちゃんはどない言うたんや。え、鈴木あんちゃんはもうとにかくみんなパンチがすごいと言って鈴木あんは出てないっちゅうで、出てないんですけど、まあ、あの大竹しのぶさんの回だとかなんだとかみんな本当にすごいから、えりちゃんこうちょっとレジェンドを歴史を作ってよって言っていらんこと言うからよ、鈴木あん歴史できたよ完全に。本当ですか。だから、うん、私筋なしさんへと思って勝手にあのパソコンで打って佐藤えり子の筋書きを勝手に会社に送りつけたら、いや筋なしはあのこれを多分受け取りませんよって言われてなんですか、本当に筋がないのでいくら考えられても鶴瓶さんがそう、うん、俺も知らないよそんな、無理ですって言われて、もう歴史残るよこのあのね最低アホランキング、アホランキングでは残りますか。いやいや残ってたよ、いろんなの出ましたね、アホランキングいろんなその中のアホランキングが入りました。最後びっくりしたわ俺、最後制服でしかも脱ぎ出して最低やわであんな夏休みやから13ぐらいの子来てんねん。ごめんねごめんねごめんね、ごっつい喜んでたから、もう歴史残るわ、ね、家帰っても残ってると思う。ごめんね制服脱がれた、ね、一応なんか一応あの羽つけてきたんですよ羽つけてきた、そうそう、嘘や、それ見てなかったわ。あ、これ羽ついてるんですよ。羽ついてんの、背中羽ついてるんですよ、見てください多分の乗ってると思うのでそれさどうぞ、羽見てなかった、俺見たあかんもんやもん多分、どうぞで、江守徹みたいになってるさ、確かに江守さんっぽいです。お父ちゃん、じゃあストップ、お前ほんまに関西どこやねん。あ、本当にあの神戸の東の中です。ああ、ほんならもうバリバリやな。はい、あ、本当は阪神大震災も経験してるし、してるよな、うん、お前でもまだ似合うよね。ありがとうございます。まだギリギリ大丈夫やわ。ありがとうございます。ええ、いくつなったんや。もう25です。ギリギリ大丈夫ですよねこれもう明日から着ないです。明日から着ないで、ね、明日から気をつけます、ええ、無理ですよ、切れない人着ようかなと思って無理ですよその辺もね、あの大丈夫、来たらおかしなことになりますよ。どうぞ。大丈夫です。可愛いと思って来たらダメですよおかしなことになりますよ。どうぞ。大丈夫です。お父ちゃん、お父ちゃん帰ろう、ね、帰ろうよ。あがんまだストップ、見てみ受けたったんや、帰ろう言うて何帰ろうか分からへんけどあかんって何があかんや分かる見てみ、まあ、でも応接室で急に帰ろうって言ったらおかしいや、まあ、そこ出てっちゃったらね、そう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 、おかしいですからね。こんなもん帰ったらそれで終わってまえよっしゃ帰ろう言うて終わっとまえすいません帰ろうって受けていただいて、私でもそこまでは読んでました。読んでたんか、えらい読まれて。そんやわ、どうぞ。帰ろう、ね、帰ろうよ。あがんまだ言ってね、あかんて。ストップ。俺はね悪いあの親で、あのプロダクションに、変なプロダクションに打ったっていうんか、もう男やねん、そういうなんかな思ったんよ、うん、俺はね、あ、帰ろうって、もうこんなとこやってられへんっていう意味の帰ろうやと思ったんや。あ、もうこれプロダクションやねん、で金儲てんねん俺は。あ、そういう理解の仕方したんや。そうですよね、なんか悪そうですもんね。悪そうやね悪そうや、悪そうや。このメガネがいかんねん、これ。いけないです、これサングラス。そのメガネすごい悪そうですね。そやろ、悪そうやわ。どうぞ、はい、なんて今日、なんて今日お母の三回忌やんか。あらあかん、帰られへんの。なんで、じゃあこれまだプロダクションやんてね。これ済むまでも帰られへんな。これ済むまで帰られへん。仕事仕事ってお父ちゃん全然変わったもん。あら最初全然違かったよ。すごい、こんな大阪弁か、こんな関西弁を使う里襟をあんま見たことないんちゃう。そうで、で、いやでもはい、あの BK というか、まあ、あのいろいろ呼んでいただいて、たまには呼ぶんですけど、でも今日ここまで強烈なのはないやろ。ないやろ。これは完全に関西の人間ですからね。はい、どうぞ。嬉しいです。
誰のために、誰のためにお前早瀬が学校行けたり。そうなんいらんもん。はあ、分からんもんやな。おかんも何のために死んだんや。えストップ。あ、そうかそうか、三回忌やからな、うんうん、ところそれを聞こう思ったんや、うん、で何かで死んだんやなっていうのは分かるやんか、うんうん、でもどういうその答えがびっくりしたわ、うん、顔ぐちゃぐちゃってどこまでドラマチックやねん変えてきたんです、筋を。筋を変えてきた自分では。どうぞ。忘れたんか高速道路でおかんが死んだ言うてみんなで帰ったら顔ぐしゃぐしゃになって誰かわからんかったよ。でもお前も女優やからな、はい、アップ来たらブサイクな顔になるよ。お前泣いたらブサイクなんねや、うかうかって。もっとあの女らしくだけや、子供やからうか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 って。いや子供の設定なんでブサイクな方が強化されるかなと。まあね、コマーシャルとかなんでとかで綺麗に撮ってもらってるんで、まあいいじゃないですか。どうぞ。顔ぐしゃぐしゃになって。お前が顔ぐしゃぐしゃやねん。いわゆるモデルやろ。でもな、こんな顔見せな。だだ見てみ、ぶっさいくなって、ぶっさいく。はあ、トシ、泣いてくんな、泣いてくんな。ああ、うっとしな。なんで来ないなったんやろな。ストップ。ここでこっちから要求されてることが一つあるね。歩きながらターンせなあかん、ね、あれうざかったですよ。うざかったよ。本気で芝居してるのに何なんだろうと思って。でも俺はね、俺はお前そんなシリアスな芝居するとは思えんやねんか。そやけどあのターンどこで入れようかなと思って、こっち考えたらあれ見てたやろ、チラチラ。うざかった、うざかった、むっちゃうざいわと思って、ね、うざい言うたってちゃうねんやねんか。こっち決め事あんねんや、あいつが言うよってターンしてください。どうぞ、これから出るで。何の服あんねん。ええ、お前私立のお前かわして高校にもちゃんと行けてやで、それでお前その上の大学にも行かしたのか言うてんねやな。それがお前何の服あんねん。おっ、ターン映ってんやねん。おい、アップでしたよ、ごめんなさい、すいません。なんでこいつのアップやねん。俺のターンじゃんか、落とし子かけてんやから、ツルツルって。これ引きやろ。どうぞ。それがお前、ですね、何の服あんねん。あ、楽しい。腹立つわ。腹立つ思うわ。腹立つ思う。何しとんねんこのおさおだよな。知らんやろ、これが知らんやろ、これ決まりになってる。決まりになってるとは思わなかったです。このおっさんも最低やな。どうぞ。お父ちゃん、阪神大震災の時覚えてる？阪神大震災の時、お家ぐちゃぐちゃになって、小学校行って、私まだ幼稚園やったけど、お父ちゃんとお母ちゃんと、みんなで。ストップ。うまいことお前年代もやってるな。そうなんです。今そうやな。そうなんです。一応合わせて。ものすごいシナリオ書いた。シナリオ書いたんです。筋なしや言ってるやろ。書いてくな。いやごめんなさい、好きなんです、あの自分書くのが好きなんで、あの心に決めとこうと思ったんですけど、一応書いておいた。こんなもん、ま、どうぞ。みんなで体育館で寝てて、私そっちの方がまだ良かった、うん、こんな家族バラバラやったり、誰もいてへんかったり、一人の時間が多かったり、こんなほんまは嫌いや。いやいや、なあお願い、お母ちゃんの再会期。おい、泣いてる泣いてる、ね、一緒に行こう。泣いてるやん。ストップ。お前これずっとセリフ覚えてたん？大体こういう感じにしようと。はい。でここ一人セリフやんか、はい、でキー入るやんか、はい、で自分の中でずっと喋っていこうとしてるやんか、はい、俺どんなことするか分からへんで。それは分からないですけど、まあ、お風呂で3回ぐらいやって泣きましたね、その都度。泣きながらセリフを言って。それはね、私すごいいい思いやから。それは泉ピン子のパターンです。そうです、泉ピン子さんもそうやったわ。多分泉さんと同じなんで。泉さんもずっともセリフ言い続けはったもん。あれ家で稽古してきはったやろ。そう、稽古します。いろんなタイプあんねんけど、これ
泉さんと同じタイプでした、泉さん、泉ピン子さんと同じタイプやな、はい、どうぞ。でも三回忌私だけやとなかなかな、ね、お父ちゃん一緒に行こう、お願い。ストップ、見てみ、これからお前のとこ入り乗ったんねんね、これこれ乗ってくれましたね。どんなシリアスや、このこれお前華麗なる一族でしか見せへんねん確かに、せやろ、ね、このシリアス綿抜き専務やん、これからどうぞ。おかんが呼んでんねん、おかんが一緒に来てって呼んでんねん、お願い一緒に行こう。お前風呂で稽古してた、これ稽古してた近所おかしい思うよえ、おかんの三回忌かあかんで、こんだけ本気で練習してたらおかしい。おばあちゃん、お父ちゃん、お父さんのこと拒絶してるのお前わからんのか。またターン取ってくれてないやないか、いつもターン取ってくれやないか、真剣にやってるのにターンしてどうぞ、腹立った、腹立ちますよ、どうぞ。いやお前言うたな、お父ちゃんそんな人間やなかったって、変わったか、変わったんか涼子、お父さん変わったか、自分の名前が涼子なんだなっていう納得してくれたよ、お前涼子や、涼子や、そうか涼子だったんだ、良い子と書くね、良い子だ、良い子や、良い子なんですね、良い子や、分かりました。涼子、お父さん変わったか、人の名前金入ったから変わったか、1億5000万おかんの、おかんの死んだ金入ったから変わったか、おい。だってお父ちゃん好きな人いてるやろ、またこれ付き合ってはる人いてるやろ、付き合ってるよ、付き合ってるけど、お前誰や知ってんのか、誰や言うてみ、知らんねやろその相手のこと。今秘書やってる人やろそんなもんお前、なんかしょうもない、お前安物のビデオみたい、秘書の人とお前なんでそれわかんねん、もう秘書のあれやろ、もう笑ってるやんけ、お前ちょっと笑ってるやん、笑ってるやんけ、いやだって、いやこんなにお金持ちだから秘書長なのかなと思ったら違うって言い出したから誰なんだろうと思ってお前のことにすぐのんのん嫌やったから違う言うて、どうぞ。え、じゃあ誰やの、怒ったらあかんでこれ嫌ですね、これ嫌な人ですね、嫌な人、一番怒るやつ言おうから、絶対怒れへんか、怒れへん、いや、お前が高校受験、私立のその高校受けるときにずっと教えてくれた木村先生、信じられへん信じられへんって、それは俺も信じられへんかったけどな木村先生が、木村先生がな、ものすごく僕のことを好いてくれたはったんや、お金があるとかないとか違うね、木村先生は向こうやったらむちゃくちゃ言うけど、すいません今ぶっさいくらかかると、もう目やってください、これちょっとこれ問題でしょいやいや、だったんや、お金があるとかないとか違うね、木村先生はストップこんなこれこんな、いや違うんですよ、私はこれ私はしばらくこのままでやめてください、私でもなんかいろんな顔するからいいんですいいじゃないですか、だってこれが娘なわけですから、そうですよ、いいですよどうぞ、向こうやったらぶっちゃけて言うけど、木村先生子供生まれるから、お前ちょうど兄弟できるからな、ひどいこんなんどんどんひどくなった方がええやろ、兄弟できるからよかったなって、何がいいね、分かるけど、めっちゃ可愛いぞ、めっちゃ可愛いぞ、めっちゃ可愛いぞ、兄弟良かった、良かった、何がいいのか分かるよ、すっごいセリフあれもん、兄弟できて良かったなって、どうぞ、どんな、どんなひどい人ないね、この親、三回忌ももう過ぎたことやし、まあちょうど三回忌やし父ちゃん、父ちゃん、はい、私
言わなあかんことがあって願いますよ、ここから最低俺びっくりしたら、これそどらしたい本当は近くにいて脱いでもよかったんですけど、あまりにすごいこう、鶴瓶さんがすごい興奮してるので近くに行かない方がと私やめてくれちょっとやめろやめろなんかお父さんのこと好きよでもこれすいませんパパのこと好きよ お父さんのこと好きよ言うてお父さんのこと好きよ言うてなんかまた脱ぎ出すから何をしてんねんな意味が分かれどうぞちょっとやめろやめろとか言いながらすごい笑顔お父さんのこと好きよでも私なとおい何してんねんちょっとやめろやめろとか言いながらすごい笑顔お父さんのこと好きよでも私なとおい何してんねんよく見てください。羽ついてます。見たらあかんやろ。見てよ。いや、子供やから。子供やから見てええねん。見たあかんけど、子供やから見てええわけ。俺の子供やから。私、実は、今日死んでしもってん。天国行ってくるわ。羽どうか、羽。羽、後ろついてるんです、ほら。あ、ついてる。ほら、ついてる。分かれ。ちょっと天国行ってくるわ。天国行ってくるわやって。アホか。ほんまにびっくりした。OK でーす。最後はびっくりしたわ。ほんまふざけた女やな。そうですね。そうですねって。いやいやいや。何人兄弟やで。え、3人兄弟の真ん中です。ああふざけとんな。お前特ダネ見ててもまあふざけてるしな。ふざけてましたね、はい、いやふざけてる真剣も真剣だったんですけどいやどこ別にその女優とかいろバラエティの顔とかいろんなモデルの顔とかいろいろ持ってるけどやばい女優でしょそうですねお芝居まんなやりだしたら芝居やろなそうですねお芝居やりたいですねやっぱ自分の人生は本当に作品との出会いっていうのもあるので、うんうんうん、数多くの素敵なまあお前と大胆なことはできると思うな、うんうん、ありがとうございます いつもひょうひょうとしてるからね、はい、その辺はそうなんですよ、うん、まあ筋なしに里襟が来てまたこっちのアホアホランキングの中に入れときますんでありがとうございますアホアホランキングでもアホアホランキングはすごい連中がいますからね皆さん、はい、皆さんすごい面々で、うん、どうもありがとうございました、はい、よろしくお願いします佐藤襟子さんでございましたありがとうございます